んにちは、もしもです。今回はベーシックファンの電子ゲーム版ギャラガクラシックアーケードをご紹介します。ナムコミュージアムの第2弾動画の方はまだ準備が整っていないため、今回は電子ゲームの動画になります。ベーシックファンの電子ゲームは以前にパックマンをご紹介させていただきましたが、今回は同じシリーズのギャラガになります。同じシリーズではありますが、パックマンが反射型の液晶だったのに対し、今回のギャラガは蛍光表示管のように発光するタイプの画面になっています。またギャラクシアンではなくギャラガというのもポイントになるかと思います。電子ゲームは表示パターンが限られているので、あまり複雑な表現ができないわけですが、その制限がある中でギャラガの特徴である捕獲、パワーアップ、ボーナスステージなどをどのように表現しているのかチェックしてみていただければと思います。筐体の色は緑ですね。なんとなくギャラガは黒や紫色のイメージがありましたが、ロゴは緑なんですよね。筐体の色はそこからでしょうか。それでは開封していきます。簡単な説明書がついていました。2万点で1機増えるとか、7万点ごとに増えるとか、意外としっかりと設定されているようです。バッテリーは単三3本のようです。北米で売られているこの手のゲームは最初からバッテリーが入っていて、店頭でデモ表示できるようになっているものが多いような気がします。ロゴ部分はただの紙シールなので光ったりすることはなさそうです。レバーは4方向に対応していますが、ギャラガは横2方向だけですよね。コストを考えると筐体を他のゲームと共通化するのは仕方がないことなのかもしれません。ステレオ風のデザインになっていますが、スピーカーは左側だけですね。背面は電池ボックスだけですね。まともな電池が入っていました。電池の色がグリーンなのはたまたまでしょうか。それでは実際に遊んでみます。少し動画では分かりにくいところもありますが、キャラクターが表示されている部分はとても鮮明で、実はテレビゲームのように普通のカラー液晶でそれっぽいプログラムを走らせているだけなんじゃないかと勘違いしそうな感じです。一応編隊を組んで登場するシーンが再現されています。オリジナル同様、ボスを倒すには2発当てる必要があります。敵の弾が見づらいのが最大の難点かもしれません。
捕獲シーンもいろいろと省略はされていますが、頑張っている方ではないでしょうか。時期が上に残ってるんですよね。これもオリジナル同様、時期に弾を当てたら消滅してしまうので注意が必要です。無事2期変態になりました。ただこの電子ゲームでは2期変態はメリットよりデメリットの方が大きいような気がしますね。敵の弾を避けるのが難しいのに当たり判定が倍になってしまうとすぐにやられてしまいます。慣れもあると思いますが、思った以上に難しいですね。とりあえずボーナスステージを確かめるべく、パワーアップなどは無視して先に進むことを優先してもう1ゲームだけ遊んでみます。行動範囲が限られているので敵の弾を避けるのが難しいわけですが、逆にこちらも弾をどんどん撃っていけば敵に面白いように当たってしまうんですよね。一面はあっという間にクリアできました。敵が攻撃してくる前にできるだけ倒してしまうのがいいのかもしれませんね。ボーナスステージもちゃんと再現されていますね。真ん中で連射していればなんとかなるかと思いましたが、そうでもないようです。音もある程度再現されていますね。ちょっと攻撃が激しくなるとどう避けたらいいのかわからなくなってしまいます。時期と敵の距離が近すぎるのでミサイルを撃たれるとどうにもならない感じですね。いかがでしたでしょうか。ギャラガの電子ゲームということでちょっと無理があるんじゃないかなと思っていましたが、意外とうまくまとめられているように感じました。敵の弾が見づらいという難点はありますが、それなりに爽快感があり遊べる内容ではないでしょうか。ギャラガの電子ゲームは1種類ゲームウォッチタイプのものが存在したようですが、それ以外は見つけることができなかったので、比較的よく見かけるギャラクシアの電子ゲームと比べると結構レアな存在なのかもしれませんね。今回の電子ゲーム版ギャラガは北米アマゾンで約17ドルでした。日本のアマゾンでも扱いがあるようですが、価格の方は3000円台後半になっています。4000円近くとなるとちょっと割高に感じるかもしれませんね。テレビゲームのギャラガと比較すればいまいちに感じるのは当たり前ですが、電子ゲームというおもちゃとして考えるとなかなか面白い内容だと思います。いろいろと省略されているとはいえ、音の方も結構頑張っていますし、どう頑張っても長時間プレイできるゲームではないので、ちょっと仕事などが行き詰まった際にパッと電源を入れて気分転換をする、そんなスタイルに合っているのではないでしょうか。ゲームに飢えていた80年代前半の懐かしい雰囲気を味わうことができますので、興味がある方はチェックしてみてください。それではまた。ご視聴いただきましてありがとうございました。